悶絶整体光友です、今日はねこれからね、首の動画をね撮影していこうかな、編集していってます。これね首の動画なんですけれども、首ってね結構ねやっぱり、ね、しっかりと強さを入れているので、強さ確認は結構ね毎回ちゃんとしっかりしていってます。この音声に変換するだけでだいぶ変わりましたね。ちょっときついかなっていうぐらい分かってますよビデオ見てはもう分かってもらってたと思うんですけども、私の当店のね悶絶整体光友では無理やりは絶対行わないようにして言ってますっていうのも、双方のお互いの理解が納得した上でないとやらないようにしてます。そんなのじゃないとね、無理やりやられる店なんかねバカなんじゃないかなと思いますよ私。だってそうじゃないですか、無理やりご飯を食べさせられて、何食べさせられた上に食べ、変えられないとか、何の意地悪の店ですか。そんなのやってらんないですよ。そんなの当店では必ずね受けられないとかダメだっていうことになった場合っていうのは、必ずストップっていう制度がありますから、ストップといえば必ず手を離します。それ以外はずっとやり続けますけどね、私ド S で変態ですから。それでもいいんですよ。それでもね、やっぱりね定期的な、ね、数が来るんですよ。私もいらないって言ってるのにね、お客さんいっぱい来ますから、なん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 って思います。ただね、私も最近ね45歳を迎えて、2021年、今の現在でね45ぐらいを迎えると、やっぱりね体がね言うこと聞かなくなるんですよ。だからね、こういう風なねうちの店のね強めのマッサージを受ける人たちの気持ちも分かる気はします。私も弟子のマサトにマッサージをしてもらわないと体が効果持たないようになってきてるんですよね。なのでね、よかった、ちゃんとで自分の体をケアする人間を作っておいてっていうのは私の本音です。なのでね、皆さんもね45歳ぐらいを超えたら、定期的にね体のねメンテナンスをされることをお勧めはしたいですけれども、これは私の価値観の押し付けになっちゃいますから、皆さんどうぞご自身でねいろいろ考えられてみてください。だって考えてみてくださいよ、40年式の車をずっと乗り続けることなんか、メンテナンスせずに乗り続けることなんかできるわけがないんですよ。当たり前なんですよ。50年式の車、50年ものの家をメンテナンスせずに使い続けることなんかできません。反対だね。思いませんか、家でも20年ぐらい住んだらリフォームしたくなるじゃないですか。自分の家でもそういうふうに思うわけですから、自分の体をリフォームっていうか手入れをしなければ、そんな若い状態なんかも保ち続けるわけがない。部屋の片付けを1ヶ月何もゴミを捨てない状態だったらゴミがたまるでしょう。人間の体も一緒なんですね。でね、この方ね今ね咳き込んでますけれども、これはね咳き込んでるっていうのはどういう状況かって言ったら、いらないものがたまりすぎて邪気というのが溜まっている状態なんですね。で、抑えたらそれが出ていってくれるので、それがすっきりするんですけども、これっていうのはとっても悪い状況です。で、その溜めすぎなんですね、悪いものを。だからここまで来るとね、かなりね体がしんどいはずです。ここまでになってる状態だったらね本当にしんどいはずなので、それをねそこまで溜めてもらうのも人の価値観なんで、私は何とも言えませんけれども、溜める手前でやっといた方がいいんじゃないかななんて思ったり私はします。悶絶整体光友的にはね、人の価値観っていうのは人それぞれですから何とも言えない。キリスト教、仏教、アスラム教、イスラム教みたいな考え方っていうのはやっぱいろいろありますから、それの考え方でいいと私は思うんですけれども、どうやらね体見てても定期的に体のチェックだけはされた方がいいような気は私はします。私はね本当にね、体のチェックされてる方っていうのはやっぱり定期的に人数が決まってるんですね。なのでうちの店的には別に新しい人別に来なくていいんですよ。だって定期的に来る人間が決まってるわけですから、その人たちだけを見ていきたい私の考え方なんですね。まあ、新しい人っていうのね、来られてもまたね続かない人たちっていうのもやっぱ結構いるんですよ本当に。まあ本当上から目線の考え方のいやらしいね悶絶整体光友なんですけれども、まあそう言いながらも昔のお客さんと入れ替わっていってるので、あんまり新規を受け入れなささすぎてもダメなんだろうなっていうのも分かってはいるので、仕方なしに新しいお客さんを受け入れているのが私の本音でございます。やっぱりね入れ替わります。20年間やってて
残ってるお客さんと残らないお客さんっていうのはね、本当にね変わっていくんですね。なのでその人に執着するというよりかは、入れ替わることを受け入れることっていうのはね、新しいね整体とかマッサージをやられる方の中のお客さんっていうのは本当に変わっていきますから、それを受け入れなきゃいけないんじゃないかななんて私は思っております。もう疲れてきてますね疲れましたね。まあ、なんていうのかな、変わることを受け入れることをやっていけば、自分が変わっていくことを受け入れながら新しいお客さんを入れつつ自分も変わっていくみたいな、なんていうのかな、カップヌードルも実は20年間で味がちょっとずつ時代に合わせて、だいぶ緩んだんですけども、肩をもうちょっとするか、気持ちいい首をもうちょっとするか、どっちがいいですか。肩変わっていってるって事実ご存知ですか。昔のカップラーメン食べると全然美味しくないんです。ただ今のどっちでも好きな感じでね。肩は緩んでるけどね。新しいやつ食べると、あ、やっぱりこれカップヌードルだなみたいな、真の味は変わっていかないみたいな感覚、この感覚、カップヌードルとはこういうもんなんだよっていう風にしなきゃいけない。携帯で言えば、絶対痛いのは絶対間違いないんですけれども、携帯的に変わっていく、営業日が変わっていくとか、人間は変わっていくけれども理念は変わらないみたいな、そういう風なことをやっていこうかなみたいな、何を呪文みたいなこと先生いつも喋ってるんですかっていう風によく言われるんですけれども、とりあえず変な人なんです私は。変な人なんで、その変な人をついてこれない人はもうこの動画見なくていいんです。こんな長い時間まで、今6分7分ぐらいあるでしょ、この動画も見なくていいです。ほんと見ないで、見れる人だけ見てください。私もそういう方向にね変わっていこうと思ってます。この音声すら聞き取れない人間はもうどうでもいいんですよ。だからね、このね肩甲骨今押さえてるでしょ、この辺の場所っていうのもね、分かる人だけが見ればいい。なので、方向転換して、先生字幕がなくなったから見にくくなった、じゃあもう見なくていいんです、私はやりたいことをやりたいだけやってる、ただの変な YouTuber なんで、もう見てるくれる人にもうごますりなんか全くしません。だからこの音声の変換はすごい楽ちんなんですよ、編集するときに。だって、ね、動画見ながら編集でね喋ればいいだけなんですよ。いや、よろしくないですか、本当に。めちゃめちゃ楽ちんなんです。これに変えたらね、何本でも動画作成できますよ。そっちの方が良くない？見てるコアなファンの一部の人には。って私は思っています。あの動画を作ってるんですけども、これね、ここのね、横のね、脇の部分ってね、押さえたら痛いんですよ。痛い場所をね、しっかり緩めていかなきゃいけない。ちょっと腕を回したりするときに、なんか周りが悪いってことは、はい、脇をちょっとしっかり押しといてあげた方がいいんですけれども、うん、めっちゃ痛いけどどうします？めっちゃ痛いなぁ、嫌やなぁ嫌やなぁ、めっちゃ迷うやってもらったら死ぬほど痛いやろしと思ったから、死ぬほど痛い一瞬やってもらって叫んでいいかな。あ、じゃあそうしましょうか。はい、それに行きましょう絶対叫ぶやろな。ないんですけども、この方はね、とても硬くて、やっぱりね、ほら体が動いてるでしょ、動くぐらいの力を入れなきゃいけないっていうこと、とてもね、受けてる人めちゃめちゃ痛かったはずだよ。これよく我慢してるけれども、ほら痛がってる痛がってる痛がってる痛がってます。それが絶対絶叫すると思ってるもん。痛い痛い痛い痛
の場所っていうのは実はね、50型とか40型とか30型とか、まあなんとか型、テニス型とかね、やらなきゃいけない場所なんですけど、ここね、とにかく痛い場所なんですよ。で、このとにかく痛い場所をしっかり緩めなきゃいけないっていうのはとっても大変なんです。ね、実はね、腰痛とかはね、すぐに治すこととか、ね、ぎっくり腰とかを治すことができるんですけど、40型とか50型とかってのはやっぱりね、複雑な筋肉が噛み合ってくるために、どうしても、ね、やっぱ時間とかかかるので私苦手。40型50型で来る人たちはね、めちゃめちゃ時間がかかると思っておいてください。私なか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 そこまでね、ゴッドハンドなんですけど、ゴッドハンドじゃない、何でも直せません。あとね、関節が変形してるやつとかも私直せませんからね、そういうのは整形外科に行ってください。わかりましたか皆さん。あっと、もう喋ってたのにもう10分超えちゃいました。今回はここまで。森田先生の YouTube よろしく、チャンネル登録とかね、グッドボタンもよろしくお願いします。じゃあまた今度ね。はい、というのが森田生体60分だったんですね。以上でございます。ありがとうございました。起きたくないですね。ああ、どうですか、だいぶスッキリされたでしょう。スッキリしました。よかったです。あ、はい、お疲れ様でした。はい、で、一遍座っていただいて、今どんな感じにしたかって言ったら、髪の毛を切って整えたような感じです。で、この状態がずっと続きますかって言っても続きません。髪の毛が伸びてくるようにまた体もしんどくなってきます。なので、当店は一応1ヶ月に、3ヶ月来なかったら再診料というのをもらえるようにしてますので、あの、まあ3ヶ月以内に来られるか、まあ、痛すぎて二度と来ない方もたくさんおられるのでなので、まあその辺はね、お考えくださいと言ってます。なので、まあ、これでちょっと様子を見ていただいてね、はい、あの、今後どうされるか考えてください。 3回ぐらい来て、3回ぐらい来られると右、その右の方とかしんどいって言われてもっとすっきりされますね、はい、って思って見てた、はい。まあ、この痛さに耐えれるかどうかですね。あとはね、足は痛いよね。立つのも痛いよね。ああ、確かに筋肉痛みたいになってる。なってるでしょ。なので、もう筋肉痛な状態がさらに筋肉痛になるみたいな感じね。うん、はい、では以上でございます。ありがとうございます。はい、ではおしまい。